1、2、3、水です。皆さんお待たせしました。サブ3虎の巻行ってみたいと思います。サブ3に向けてどんな練習が良かったんですかっていう質問たくさんいただいてるんですけど、あれもこれもって言ってしまうとわけわかんなくなっちゃうので、今日は3つの項目にまとめていきたいと思います。まず1つは体の使い方編、どんなあたりを気にしたり変えていったりしたのかっていうところをお届けしたいと思います。そして2つ目は体作り編、その使える体のためにどんなことをしたのか、筋力トレーニングとかも入ってきます。そして3つ目、メニュー編ですね。メニューもね、皆さんにしっかりとお届けしていきたいと思います。一緒にサブ3をやっていくぞ。まず1つ目ですね、こちらの動画をご覧ください。サブ3を目指して1年半どんどん遅くなってしまった私でございます。走り方がね、今とはちょっと違うねって思ってくれる方も多いと思います。そうなんです。それは何かというとですね、お尻を使って走るでございます。もう何回も聞いてる、めっちゃここ大事だから。当時ね、この膝下で蹴ってますってよく言われてて、その意味さえもわからなかったんだけど、今ね見てるとよくわかるんですけども、こういう動きがないと進まないとさえ思っていたんですよ。感覚としては膝の下がすごくよく動いてしまっておりました。なので膝が支点になるので、足をこう回しても体の前についちゃうので、めちゃくちゃ前ももも使ってましたし、あとはもうやっぱりね、反発なかなか受けることができなかったんですよね。お尻を使うっていうのもなかなか難しい方に、はい、さっき膝支点って言いましたけど、お尻を支点に足を回してみてください。足がしっかり戻ってくるんですよ。はい、またこれ膝を支点に考えるとめっちゃ前につくんですよ。こんな感じで意識一つ変えるだけでもかなり変わってきてですね、どんどんお尻を使えるようになりました。だから今まだ4時間とか3時間半で、いやサブ3いつかやりたいんですけどそんなこと言えないんですって方たまに会うんですけども、劇的に変わります。今あなたのタイムが何分であろうとサブ3したいと思っていれば、目標を掲げて一緒に頑張っていきましょう。恥ずかしいことは全然ありません。やればやるほどね、どんどん体って変わっていきますので大丈夫ですよ。まずは自分を信じてあげてください。自分はできるって思うところからスタートしていきましょう。お尻を使って走るために意識した部分で2つ目です。2つ目はですね、三塚コーチに教えてもらって、つま先を上げるイメージで走ってください。つま先上げるって言った時にこんな頑張って上げるってそういう意味ではないんですよ。走ってる時にちょっとつま先が上がったイメージで走ってってくださいって言われた瞬間に、私はお尻を使えるようになったので、多くの方もそれで気づけるんじゃないかなと思います。つま先下げてこうやって上げた時と、つま先をこうちょっと上げた時、お尻に力入る感覚全然違くないですか？もうほんとこんなちょっとのことでお尻を使えるか使えないかって結構変わってくるので、この点もめちゃくちゃ大事なポイントでした。テストに出るで、今つま先を上げるって言ったんですけども、やっぱりかなり大きく上げてしまうって見てください。今ぐーっと上げたらすねかなり緊張すると思うんですけど、こんなに上げてくれと言ってるわけじゃなくて、自分の感覚としてこのぐらい上げるとお尻に効くなっていう感覚がすごい大事だと思います。角度とかやっぱりちょっとお伝えできないんですよ。なので痛いなと思ったらやめてください。合うなと思ったらぜひやっていただけたらと思います。ここすごい重要なポイントです。はい、そして気にしたポイント3つ目、これは足を沿わせるです。反対の足に沿わせて上げるです。上げてこう走っていくっていう感覚なんですけど、その前まではやっぱりこれもね、膝支点とかその点につながってくるんですけど、膝支点だとね、どうしてもねこうなっていくんですよね。前についちゃうっていうのもあるし、足を沿わせて上がらないっていうところがありますね。膝支点だと。お尻支点だと思うとね、結構足を沿わせやすく、ね、なってくるので、この辺もねつながってるポイントになってきますね。足を上げるときに膝支点だとおのずとね、前ももの力めっちゃ使います。で、しっかりお尻を使って沿わせてあげるぞと思うと、お尻を支点に足を沿わせてあげると思うと、ここがキュッとなってきます。こんな感じで見た目は全然さちょっとの差なんだけど、使ってる筋肉が変わってくるから走りも大きく変わってくるんですよ。ポイント3つ目でした。そして4つ目、腕振りですね。これはね重要なポイント。そうです、肩甲骨なんですよ。肩甲骨がやっぱり、ね、しっかり動かないと腕振り難しくなってくるんですよね。で、私は意識したのは、これね三塚くんのこちらの動画でも教えてもらってるんですけど、なるだけね手をしっかり畳んであげて後ろに引いてあげるという感覚が私は好きなんですけど、でも前に持って引く感じがするっていう方もいるので、ここね感覚がちょっと人によって違うんですけど、私は引くをイメージする方が良かったです。
はい、そして体の使い方編5つ目はですね、体を少し走る時に倒すっていうことなんですけれども、これが次の章につながるんだけど、倒した時に骨盤が私はすごく硬かったから骨盤周りが全然動かなくて、倒すぞと思ってもここがあんまりうまく動かないから、こうやって結構反って上半身だけはなんかちょっと倒れてる感じなんだけど、この辺は全然ついてきてないっていうね NG パターンがかなり続いてました。体の癖って本当に怖いんですよ。普段の体の癖がめちゃくちゃ走りに通じるんですよ。そして魔法のようなことが起きたと思った6つ目です。このね仙骨を押す、この動画でもやったんだけど、黒川コーチに3キロ走る前にクーンって押されたらめちゃくちゃ走りやすくなったんですよ。でこれイベントでね、私も他の方の仙骨を押してあげるとみんなね、うわ走りやすいって言うんですよ。でそれ以来私は走る時にきつくなった時とかとにかく仙骨を意識するようにしました。そしたらね、短い距離もめちゃくちゃねスピードアップできるようになったんですよ。自分で意識するのもすごくいいんですけども、ペアでお友達でも家族でもいたらね、もうぜひちょっとここちょっと申し訳ないんで、ここちょっと押してもらっていいって言いながらちょっと走ってみてください。そしたらね、すごくね走りが違うことが感じられるはずです。本当ね、とにかくここちょっと押してもらって走ってほしい。もう全然ね違うから、足の上がり方とかなんか足の動きがね全然違う。試してみて。体の使い方編から体作り編になっていきます。はい、ということでちょっとめんどくさい章だよ。体作り編1つ目はね、こう自分の意識でここ使おう、こういう風にしようっていうのが1つ目だったんだけども、意識しても動かない部分たくさんあったの。いや、腕をねこう肩甲骨をめっちゃ動かしてとか、骨盤をこうなんか動かしてとか言っても、皆さんどうですか？何十年この体しっかり動かさないできましたか？毎日パソコンをしたり、こう座ったままでこうお腹がこんな感じになってやってたりとかしてませんでしたか？それでね、走ってじゃあ意識してっつってガンガンこう体がうまく使えるかっていうと、やっぱりちょっと難しいんですよね。で私もできてもやっぱりやらなくなっちゃったらすぐね、やっぱり普段の癖の方が強く出ちゃってできなくなっちゃったりとかするから、本当にねこれコツコツ積み重ねがめちゃくちゃ大事な章になっていきます。だからめんどくさいのでもね、めんどくさいことやると本当に変わるから、この辺しっかりやっていきましょう。まず1つ目、骨盤周り。骨盤きたよ。骨盤をさ動かせと言っても本当に動かなかった私の理由はね、反り腰だったんですよ。こう気をつけって言われた時にこうなってたんですね。気をつけてますみたいな、めっちゃ反ってたんですよ。じゃあ姿勢正してくださいって言った時にこうじゃあやってたとしても、こうなんか反ってたんですよ。こんな感じで。でそうすると顎とかも上がっちゃったりとかしてね、こう反ってたんですよね。でこれを意識する部分を簡単に言うとね、結構下の方と思った方が、もうこの座ってるところのほんとちょっと上あたりを押されるかのようにキュッとこうやってしっかりこう立ってあげると骨盤が立つね。聞いたことあるでしょ。骨盤が立つってなんやねんって思うんだけど、そんななんか難しいこと考えないで、結構お尻の下の方、もう座ってるところのあたりからちょっと上の方を意識して、こうなんかしっかりこう立つイメージしてみてください。そうするとここのあたり、このね足のこの付け根の部分がキュッとすると思うんですよ。これがね合ってるよっていうサインです。こうやってやってると背中ばっかりこう疲れちゃって腰に負担がかなりいくんですけども、ここからしっかり骨盤をこう立たせることによって腸腰筋にも刺激がありますし、この姿勢をしっかり保つことっていうのがねすごく大切になってきます。私ねずっとできないなと思ってたんだけど、最近はねご飯食べてても姿勢いいですねって言われるようになったのね。少しずつ体が変わってくるから、少しずつ面倒くさくなくなってきて、これが習慣化すればね姿勢も美しくなって、なんか美しく見られますよ。男性でも女性でもね。骨盤が動かないところから動くようにしたいなと思った時に一番やったことは、座ってこう椅子とかのへりとかに座って、他の動画でもね一応細かくはやってるんだけども、結構へりに座ってこの微妙な、めっちゃ微妙でしょ。この微妙な動きをね繰り返すとね、骨盤周りがよく使えるようになるんですよ。これ微妙すぎるんだけど、これ微妙だからみんな結構大きくねこうやりたくなっちゃうのね。また背中反らせてるだけだから何の意味もないので、とにかくここからちょっと押される感じで股関節がこう詰まるような感じ、こう意識して何回かやっててみてください。いきます。でこの動きができるようになると、走ってる時に
前傾姿勢の時にも一緒にこう骨盤がちゃんと倒れてくれて走ってる時になんか骨盤が動く感覚がちょっとあるっていうのがこれで生まれました。すごく大事だと思います。はい、そして私はね上り坂も苦手だったし、足がなかなかこう上がらない、人と走ってるのを比較したり、あとはもうなんだろうな、足上げてって言われた時の動画とかでもなんか私は本当に足が上がらなかったんですよ。でその理由の一つとして股関節周りの筋肉めっちゃ硬くなってたんですよね。なので股関節周りをほぐすということをしてから足もよく上がりやすくなったし、あとはこの前とか白竜荘とかさ、上り坂前とは感覚が全然違かったんですよね。トレラン走ったりとかしても全然違うこの辺がっていう感覚があるので、すごく大事になってきます。でこれ何回もこの動きやってます。もうこれみんなもうプロになってきたでしょ。こう足しっかり開いて、でちょっとここすごい大事な、これ分かんないって人大体ここが動いてないんですよ。この胸が前からこう刺され、なんかナイフを突き刺されて、やめて刺さないでっていう感じ、この背中の丸みがめちゃくちゃ大事です。だからちょっとボールを抱え込むような感覚で、このまま恥骨、おへそでもいいですをなるだけ天井に向くようにしてみてください。股関節周りがね少しずつストレッチされていって、お尻にも力が入りやすくなります。そしてあとはね、このまま前に手をついてこんな感じで前後に動かしていきます。で初め痛い人はもう本当にちっちゃくでだんだん動いていくから大丈夫です。なんかあんまり心配しないでやればやるほど体って変わっていくので、こんな感じで動かしていきます。でそうするとね、なんかね自分のね股関節人生で初めて感じる人もねいると思います。あれはめんどくさいやって方はね、これだけでもいいです。足をねこうやって回してあげる。股関節こうやってね使って回してあげる。でこの時も膝中心にあんまり考えないでください。しっかりこんな感じで股関節から回してあげる。後ろにも回してあげる。これね日々ちょっと取り入れてあげるだけでもいいし、こんな感じで股関節をいろんな方向に日々動かしてあげる。だから立ってたらちょっと言われたから回しとこうとか、あとこんな感じでこう暇があったらこうちょっと回してあげるっていうのがすごい大事になってきます。はい、そしてストレッチ要素から筋トレ要素ちょっと入ってきますけれども、ランジですね。ランジ結構やりましたね。で股関節をほぐしてからランジやるとよりねやりやすくなると思います。お尻にも力がね入りやすくなってくると思います。そして大事なのはつま先より膝がこうやって出たりしないこと。めちゃくちゃ私初め出てましたね。そしてね膝がねつま先と膝の向きが合ってるかどうかを確認してみてください。 N 字、膝がこちら向いてませんか？大丈夫。こちらですね、1週間に2、3回は20回ずつですよ、やってあげてください。はい、そしてこの名前もたくさん出てきましたね。腸腰筋でございますね。腸腰筋を鍛えるのもすごい大事になってきます。これはね高山さんにも教えてもらいましたけど、人間が持っております足を上げるための筋肉、これは腸腰筋さんなんですよね。インナーマッスルなんで意識しづらいと言われておりますが、みんなしっかりと鍛えて使えるようにしていきましょうということで、腸腰筋鍛えていきます。はい、しっかりとこう沿わせて上げたところからより上げていきます。これをね微妙なこの動きを30回続けていきます。30回ずつだよ。股関節周りをほぐしたんですけども、あとねお尻もやっぱりねほぐしていきたいんですよ。でその時に足をこんな感じで、これね他の動画でもちょこっとやってるけども、90度になればそれは一番いいんですけども、90度だと痛いぜという方はこのちょっとね畳んであげて大丈夫です。でこのまま自分の上半身を乗せていきます。背中がねこうやって丸まってると全然ねお尻伸びてこないから、背中丸々ぐらいだったらもっと上体を上に上げちゃって大丈夫です。とにかくこう仙骨あたりからこうしっかりと倒れ込んでいく。お尻の伸びを感じてください。できれば30秒から1分間伸ばすとかなり体変わります。めんどくさい方は10秒でもやってください。しっかり伸ばしていきます。これサブ3目指している時はね毎日やってます。なんなら朝晩やってました。だから体は結構短期間で変わりました。めんどくさいねはい、そしてねこ
こが硬くてね、一時期走れない時期があったぐらいすごい大事な場所になってきます。前ももですね。前ももストレッチ。これね、もちろんお尻につかなくても大丈夫です。自分のちょっと程よいところで、もう無理に本当にやらないで、ストレッチね、無理にすると本当危ないので、程よく伸ばしていけばだんだんつくようにもなってきますので、なるだけねこのぐらいまでつけるようになると理想的かと思います。これも毎日やってました。ストレッチはね、できれば30秒から1分間伸ばしてあげましょう。じわじわじわーっとね、ふーっと呼吸もしっかり吐く呼吸で一段階深めて、呼吸と連動させてストレッチさせることが大事です。膝をついてこういった状態を作ったら、しっかりと足を踏み込みます。これかなりね結構大事なポイントです。これしっかりと地面を踏み込んで、でまた胸をこうナイフで刺されるかのようにここ丸める。ここ丸めるのもすごく大事です。丸めて踏み込んで、丸めてる、踏み込んでる。でこのまま伸ばしていくと、ここ腸腰筋がかなり伸びてきます。伸びが浅いなという方は踏み込み強めたり、ここなるだけ丸くしてみてください。ちょっとねこの角度が、ここの前後が違うだけで伸び方が変わってくるから、自分の中で伸びるなという場所を探してみて、伸びないなと思ったらちょっともうちょっと後ろ行ってみようかなとか、ちょっともうちょっと丸めてみようかな、必ず探してたらね見つかるはずだから。はい、終わりです。そしてね、ここからは筋トレ要素入ってきます。これめちゃくちゃ大事でした。中殿筋を鍛える。はい、お尻、中殿筋、こんな場所でございます。中殿筋を鍛えることによって着地した時のブレかなり変わってくるので、やっていきましょう。やらないともったいないよ。走る時間を減らしても鍛えた方がいい場所です。でこのまま足の裏と足の裏を合わせます。足の裏と足の裏を合わせて、これもね押し付け合ってください。ぐーっと押し付け合うことがすごく大事です。でこのままお尻を上げていきます。そしてお尻がなんかこう寄っていく感じがあると思います。触ってあげてもいいと思います。そしたらね、お尻ちゃんと力入ってますかね。この辺確認してみてください。でこの高さの違いすごく大事です。ここからしっかりと最後上まで上げます。ぐーっと上がんないよっていうところまで上げてあげて下げていきます。これも週に2回から3回30回1セットかける2セットでやっていきましょう。はい、そしてこのまま足の裏をそのままつけて、ハムストリングスとお尻を鍛えていきます。でこのままぐっと上げます。でさっきと一緒でしっかりと上がらないよっていうところまでね上げていきます。足の位置が違うだけでまた鍛える部分が変わってきます。ぐっとここしっかり触ってみて、これ筋トレやるときにしっかりと力が入ってると硬くなってるから、こう触ってみるのすごい大事だと思います。意識できるようになってくるから、これ触ってみて。はい OK です。こちらも30回。そしてね、走るとき大事になってくる腹筋なんですけど、腹筋はね、サブスリーのためというよりはもう結構日常的にこのね動画でやってまして、1.5 倍とかね 2.5 倍とかもあるんですけども、基本的には4分のものでいいかなと思います。でいろいろあるんだけど、その中でも一番大事にしてるのは腹筋。いろいろあるんだけども、この腹筋がね、腹筋も鍛えつつランナーに大事な腸腰筋も鍛えられるので、ランナーさんはめんどくさいと思う方はこれだけでも必ずやってください。腕振りに大事な背筋でございます。背筋ね、なんか見えないところだから意外と盲点だったりするんだけども、背筋やるとかなり走り変わるので、背筋必ず入れていきます。こんな感じで手を伸ばして縮めながら、肩甲骨寄せ合いながらぐーっと寄せてぐーっとまた戻していく。これを30回繰り返していきます。呼吸連動させていきます。そしてね、背中鍛えつつ腕も鍛えてあげる動きですね。足裏しっかりついてお尻下げる。お尻を下げると背中にも力が入って、二の腕にも力が入ってきます。こう夏とかね、二の腕出したい方、背中も腕もすっきりする一石二鳥の動き、これをねやらないともったいないよね。これも30回週に 2,3 回入れていきましょう。はい、
膝を90度に用意しましてパカーッとなるだけ高く膝を上げていきます。パカーンと上げていく上げていく上げていく、下げて上げて下げてを繰り返していきます。これがね中殿筋にダイレクトに来るのと、速い方みんなやってます。この動きみんなやってるから真似していこう。真似すりゃいいんだから。めんどくさいけどね。もうこれだけでもねかなり来るわ。はい、そしてやってきましたメニュー編。メニュー、私はねこんな感じでやっていったんですけど、一番難しいとこかな。メニューが、私はとにかく持久力はある。100キロとかも全然走れるんだけども、やっぱりスピードがない。当時は5キロの自己ベストが19分25、6秒だったかな。でこれをやってたんだけどどんどん遅くなったりして、でやっぱね30秒ぐらい、19分30ぐらいがだいたいいつものコンスタントに出てたとこだったんですけども、400メートルを88秒とかで10本とかを繰り返していくうちに19分6秒まで5キロのタイムが縮んだんですよ。やっぱりね1キロあたり5、6秒変わってくるってかなり大きいので、自分の苦手な部分をやっぱ克服していくのってすごい大事だなと思います。で男性って逆にねもう1キロを3分ぐらいで走れるけどサブ3をまだっていう方もすごい多いじゃないですか。やっぱりねめんどくさいと思うんですけども、ロング走お願いします。どうぞ長い距離も走っていただけたらと思います。疲労具合と話し合いながら長い距離頑張ってください。女性の皆さん、短いのね、早く走るの苦手なの、そんなあなた、さらに短い距離で早く体を動かしてみてください。200メートル40秒で走れない、私ももちろんそうでした。なぜならば100メートル20秒でも走れなかったからですなのでもっと短い50メートルとかそのぐらいから始めちゃって全然 OK です。あとは走り終わった後に流しを入れるっていうのもすごく大事になってくるかなと思います。とにかくですね、苦手だなと思うことを少しずつやっていく、それが溝を埋めていくっていう感覚でやっていきましょう。その中でもやってよかったと思う練習が400メートル10本ですね。私はこれでかなりスピード力がつきました。それまでってそんなインターバルって言ってもね、あんまり種類知らなかったんですよね。でがむしゃらに結構やってた時期があったんですけども、こういった考えられた練習をすることによって効率的にスピードがアップします。そして15キロ走なんですよ。10じゃない、12でもない、15だけど20でもないっていうところで、毎回ねコンスタントに走れる距離なんですよね。長いなと思うけど長すぎないので疲労もそこまでたまらないので、コンスタントにできる練習だったので、これ私はすごくいい練習でした。やっぱりね長い距離の練習入れていきましょう。30キロ走とかさ、フルマラソンにはやっぱ大事な練習だなと思います。そして逆に女性ですね。いやーもうね短いのが苦手なんですって方多いと思いますね。私の友達でもね5キロ20分切れてなくてもサブ3してる友達いるんですよ。だから男性の方からするとねって思うかもしれないけど全然いるので、そこ大丈夫です。ただねスピードがあった方がかなり優位にはなりますので、短い距離400メートルがきつかったら200メートルでもいい、200メートルがきつかったら100メートルでもいいので、入れていって徐々に体を早く動かすことに慣れていくと、こんな練習できなかったのにいきなりできるようになったって日がやってくるので、苦手な部分逃げずに一緒にやっていきましょう。はい、ということでサブ3虎の巻まとめてみました。いかがでしたでしょうか。これね私の感覚で得た部分も大きいので、合う合わないあると思いますので、ぜひね試してみてよかったら採用してください。ちょっと違うなと思ったらね他にいっぱいいい練習あるんですよ。もうねマラソン速くなるための練習すっごいたくさんの、筋トレも今日入れたのだけじゃなくてもうすっごいいっぱいあるんだけども、私はこれを選びましたっていうところなんですけども、自分に合うものを見つけてしっかりそれを継続させていくっていうのがすごく大事になってきますの。そしてねランニングコーチっていうのもね探すといろんな地方にいろんな先生いらっしゃいますので、そのいい先生見つけるっていうのもねすごくいいことだと思います。で今オンラインとかでもねいろんなレッスンとかも上がってますので、ぜひですねいろいろトライしてみて自分に合うものをね見つけていきましょう。ということで最後までご視聴ありがとうございました。今日の動画が良かったよという方、グッドボタンお願いします。チャンネル登録がまだですという方、ぜひチャンネル登録もお願いします。このチャンネルでは私のオリジナル音楽だったりとか、ランニングこういったノウハウとかね、あとは頑張る人の背中を追っていく動画とかもいろいろありますので、一緒に楽しんでもらえたらと思います。それではうたらんチャンネルでまた会いましょう。またね、バイバイ。